さあ毎月第1金曜日は体のことは千里に聞こう、このコーナーでございます。はい、今月は阪急南千里駅すぐの済生会千里病院から整形外科主任部長安原義則先生にお越しいただいております。改めてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今月のテーマがね、はい、中高年の膝の痛みなんですよね。はい、ということでやっぱり先生多いんですよね、これ。そうですね、やっぱりもう日本人の大体まあ5人に1人がレントゲンとか取ると何かの変化があると言われてまして、はい、症状がある方は約800万人あるというふうに言われてます。大阪府の人口ぐらいいるっていう、まあ、それはすごい数ですよね。はい、原因って何なんでしょうね。ほとんどの場合はやはりなかなか原因がはっきりせずに、こう年齢とともに起こってきてるっていうことが多いんですけど、はい、いわゆる変形性膝関節症っていうふうなことが多いです。一応病名つくんですね。そうですね、ただ根本的になぜ起こったのかっていうところまではなかなか分かってないのが現状なんですね。はい、今のその変形性膝関節症って、はい、これ先生どんな病気なんですか。そうですね、もともとやはりこう関節の軟骨からこう変性とか摩耗が起こりまして、うん、それから徐々にその下にある軟骨下骨が傷んできたり、うん、まあ、骨のトゲができてきて関節自体がまあ変形していくというふうな病気なんですけども、進行自体は非常にゆっくりした病気ということになります。へえ、原因がよく分かってないっていうね。まあでも加齢、つまり年取っていくのっていう、まあ老化ですかね。そうですね、はい、症状としては最初どんな感じなんですか。最初も本当に軽くてですね、ちょっと椅子から立ち上がった時に痛いとか、うん、歩き始めると、まあ、それがまあマシになるというふうなものなんです。はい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 。でだんだん進んでくると、そうですね、やっぱりこう水が溜まってきたり、階段症候ですね、特にこう階段を降りる時に痛みが出たりとか、まあ、長時間歩くと痛みが出るようになってきます。なるほどね。さらに進むとどうなるんでしょう。そうですね、もう重症やとやはりもう少し残っただけで痛みますし、もう膝のやっぱり伸びが悪くなったりとか、屈曲の角度もやっぱり制限されて正座できなくなったりとか、日常生活に不便を感じ出すということです。はい、あれはまたこれ大変や ね、最初のうちは大したことなくて、でまあゆっくり進行するとはいえ、はい、なりたくないな。そうですね、正座できないっていうのね。レントゲン取るとと最初先生おっしゃいましたけども、やっぱり何か変化が見えるんですか。そうですね、やはりもう関節の隙間がだんだん狭くなってきて、見えなくなってきますし、はい、まあ、骨の下に硬化像って言いまして、レントゲンで白いものが映ったりとか、あるいは骨自体にこうトゲが出てきて、形自体が変わってくるというふうな変化が出てきます。なるほどね。なんか他の病気かもしれないけれども、この辺見分けはどうするんですか。そうですね、やはり血液検査したり、最近ではやはり CT とか MRI ですね。 MRI はやはり有効なので、まあ、その他の病気との鑑別が非常につきやすいということになります。それ以外の病気っていうと、例えば膝痛くなるとか。そうですね、まあ、いわゆるリウマチでありますとか、痛風、頭痛、それから、骨壊死ですね。それから最近ちょっと増えてきてるのが脆弱性骨折っていいまして、いわゆる骨粗しょう症なんかが原因でちょっと階段を踏み外したり、ちょっとつまずいたりしただけでこう骨折するような場合がありますね。はい、ね。でまあこれなってしまった場合、この変形性膝関節症の方ね、治療法ってあるんですかね。そうですね、やはり軽度の場合は原則的にまあ保存療法っていいまして、内服とかリハビリテーション、それから装具療法とか、まあ、関節注射っていうのが中心になるんですけれども、やはり進行しますと手術ということになります。どんな手術をするんですか。まあ、手術の中身としては、まあ、初期の場合はやはり関節鏡の手術、それから進んでいきますと人工膝関節の全置換術、それから部分置換であります単価置換術、それからやっぱりスポーツされたりする方は骨切り術っていうようなことがあります。いろんな手術があるんですね。もうこれもじゃ進み具合によってっていう感じですね。そうですね、はい。山、まあ、でもこれちょっとね、はい、加齢とはいえ原因がよくわかんないっていう、ちょっと気をつけないとダメですよね。そうですね、
なんかおかしいなと思ったら先生、うん、早めに整形外科行った方がいい。そうですね、ぜひ、はい、はい、で今日ね、はい、この膝の痛みに関して質問もいっぱい来てますから、はい、ちょっとご紹介していきましょうか。まず魚スキーさんです。昔怪我で足を踏み外した際、最後にお尻をつかないよう膝を内側に折り曲げ、土踏まずで踏ん張ってしまい、尻餅はつかなかったものの、そのまま膝の内側をビキッと痛めてしまいました。病院で MRI を取っても問題なしとされましたが、今でもたまに痛むことがあります。これから先悪化しないよう自分でできることはありますか、ということですけども、こんなことになっちゃうんですね、これ。 ありがとうございます。MRI でやはり異常はないということは、まあ、大きな靭帯損傷とか、うん、半月板損傷がないということだけだと思うんですね、うんうん、ただやはり筋肉の付着部でありますとか、うん、なかなか MRI でもこう診断できないところもありますので、うん、やはり痛みが増悪する場合はぜひやはり整形外科受診していただいて、うん、そして今やはり悪くさせないようにできることというのは筋トレの中でもやっぱりアイソメトリックって言いまして、はい、負荷をかけない程度の筋トレですね。あ、ぜひそれをまあやっていただくということかと思うんですけどね。なるほどね、はいはい、続いてはラジオネーム、これポンちゃん。先日職場の部長の奥様が半月板損傷と診断されたそうです。原因は体重の増加だそう。そこで手術をするかどうか悩んでるとのことですが、これどうでしょうっていうね。はあ、いかがですか。お話の方からしますと、おそらく断裂っていうのは変性断裂って言いまして、はい、シャープにこう断裂してるんじゃなくて、こうバサバサになったりして、うん、変性して断裂してるんですね、うん、そういった場合はなかなかやっぱり手術しても改善しない場合もやはりあるんですね、うん、ですからやはり引っかかり感があったりとか、もう膝の動きが悪くなるとか、あるいは水が溜まって大変やとか、うん、いうこと以外の場合であれば、まずは保存療法って言いまして、うん、やはり内服、リハビリ、注射、こういったものを中心に、まあ、治療すべきやと思うんですけど、うん、引っかかりとかそういった症状がある場合のみ関節鏡の手術であるとか検討された方がいいんじゃないかなと考えています。なるほど、分かりやすいですね、はい、次、寿司の上にも3年さん、面白いラジオネームね、はい、日頃の運動不足が原因か、日常生活で急に膝が痛くなることがたびたびあります。いつも放っておくといつの間にか治まるんでそのまんまにしてますが、筋の痛みなのか骨の痛みなのか、それとも周りの筋肉の痛みなのか自分では分からず、整骨院に行けばいいのか、整形外科に行けばいいのか、整体に行けばいいのか、いざお医者さんにかかるとなるとどうすればいいか分かりません。こういった曖昧な症状、どこに行ったら見てもらえますか。おー、なかなかこれも悩んではりますね。先生どうしましょう。やはりまずは近くの、まあ、整形外科医さんの、まあ、開業医さんのところに行っていただいて、はい、それでやはり大きな病院を、ある程度大きな病院を紹介する必要がある場合は紹介いただけますし、まずやはり近所のかかりつけ医さん、あるいは近所にある、まあ、開業医さんのところにかかっていただいて紹介いただくっていうのが通常の、はい、道筋だと思います。まあ、そうですよね、うん、でレントゲン取ってもらわないとわからないっていう、そうですね、はい、感じですもんね、はい、で次はのんちゃんママさんです。番組いつも楽しく聞いてます、ありがとうございます。膝の痛みということですが、最近久々1時間半くらいウォーキングすると終わった途端に膝が痛くて、自転車に長く乗っても同じです。翌々日には自然治癒の繰り返し、気休めに痛め止めのボルタレンローションを塗ってます。この方どうですか。ありがとうございます。非常にこう確かに難しい質問で、僕もこうお答えにこう困るような時があるんですけども、うん、全体的にこう良くなってもですね、うん、それが前の時より少し悪くなっていってると、全体的にやっぱり少しこう悪化傾向があったりとか、うん、治るまでの期間が長くかかってきたりとかするようであれば、やはり精密検査とか、大きな病院にやっぱりかかるべきだと思います。やっぱり自転車というのはあまりこう歩いたり走ったりするのよりも負担がかからないはずなんですけど、うん、それでもやっぱり結構痛みが出るのはやはり要注意じゃないかなと。全体に悪化傾向があるならやはり受診していただいた方がベストかなと
ていうのも。なるほど。まあちょっとね、本当悪くなってるかどうかっていうのが一つのね、これ目安やね、うん。さあ、どんどん行きましょう。ラジオネーム、貧乏神さんです。膝の痛みに悩んでいて、久しぶりにメールしました。普段登らない長い階段を登ったり、正しくないスクワットをすると、ビリビリ、ピリピリします。普段以上に膝に負担をかけると、そのような症状になるものなのか、それとも体重が増えて膝に負担がかかっているんでしょうか。痛い時の対処方法として、膝のサポーターを使うんですが、これは予防になるんでしょうか。筋肉を甘やかすことになるからやめた方がいいのでしょうか。膝痛予防のための方法があれば教えてほしいです。また、グルコサミンなどのサプリは有効ですかとか、いっぱい聞いてはりますけど、どうしましょう、これ。まず、最初の正しいスクワットってちょっと気になったんですけど、正しくないスクワット、ね、やはりハーフスクワットって言いまして、こう最後までこう膝を曲げるんじゃなくて、やはり半分ぐらいで戻した、やめといた方が、そうですね、半分ぐらいにしとくっていうのが、ハーフスクワットっていうのが非常にいいと思います。それから、はい、やはり適正体重っていうのはもう非常に大事かなと思います。それから痛い時の対処法なんですけど、やはり最近エビデンスですね、日本整形学会の膝 OA ガイドライン、ガイドラインというのがありまして、やはりガイドラインに沿った治療を行っていくっていうのが一般的です。で、膝のサポーターっていうのは推奨度が70から 80% ぐらいです。結構それなりの、それなりの、はい、それに対してやはりグルコサミンとかいうのは、よくテレビとかでもやってるんですけど、推奨度は30から 40% しかないですね。あ、なるほど。まあ、サポーターの方がそれでは、まあ、推奨度は高いっていうことで、そうですね。だから筋肉を甘やかすことになるからやめた方がいいのでしょうかっていうことはないですよね。ないと思いますね、はい、サポーターなんか有効に活用しはったら、そうですね、いいですよね、これはね、はいはい、うん、あ、そっか、いろいろこれも ね、さて、ラジオネームひまわりさんです。この方、初めてのメッセージありがとうございます。膝の痛みということですが、手のしびれから膝の痛みにつながることはあるのでしょうか。先日、徐々に手がしびれ、手首から指先にかけて、数日経つと膝が痛くなってきました。そこからずっと激痛ではないんですが、膝が痛く、湿布薬を貼って過ごしています。これなんか関係あるんですかね。はい、ありがとうございます。手の方に行く神経というのは、やはりこう首から来てるはずなんですよね。ですから膝の方にダイレクトに手のしびれから関与しているということはまず考えにくいというね。ただやはり腰からやはり神経は足の方に行ってますので、やはり腰椎が関与すると膝の痛みに、あるいは膝が悪い痛みに似たような症状が出る場合があります。あとはやはり全身にちょっと痛みが回ったりする場合は、やはり先ほどありましたようなリウマチでありますとか、他の疾患もやはり疑って全身のチェックをやはりするべきかと思います。じゃあ、ひまわりさん、一度やっぱり整形外科行かれた方がいい。そうですね、はい、ですね、さあ、これラストになります。ラジオネームピーナッツさんです。膝の痛みの治療はひどい場合は手術が必要と聞きますが、軽い痛みの場合はどんな治療法があるのでしょうか。これさっき先生に ね教えてもらいましたけど、もう一度おさらいしておきましょうかね。はい、やはり薬物療法、装具療法、運動療法っていうのが基本になると思うんですけども、先ほど装具療法なんかで出たようなサポーターの他にもですね、足の裏の中敷きですね、造形板とか非常にやはり効果がある方おりますので、造形板なんかも非常に有効かと思います。それから運動なんですけども、やはり自分で自己流にやるんじゃなくて、一度やはり専門の方にやはり指導してもらって、それをちょっとやっていただくということが大事なので、はい、でも膝ってね、はい、そういう意味で言うと、この体重を結構支えてるから、先生、大事なとこですよね。そうですね、はい、の割にね、結構なんかこう傷んでくると、元戻らなかったりとかね、そうですね、でどんどんひどくなってしまったりとかね、伺ってると、やっぱこう、早くに治療した方がいいんですか。そうですね、早期にやっぱりやればやるほど、やっぱり悪化を防げる場合がありますので、あ、はい、そうかそうか、やはり早めがいいと思いますね。
今日の放送を聞かれてね、はい、ちょっと自分おかしいなと思っている方は、うん、よかったらまた整形外科をですね、受診なさってください。まず悩むよりは、専門医に見てもらうのが一番大事やね、うん、これはね。大事ですね。うん、で先生、来月は、さっきもちょっと予告しましたけども、はい、何お年を召した方の骨折とか、はい、骨粗しょう症、はい、骨ってもろくなってくるんですよね。そうですね、うん、やはり転倒しますと一番多いのは股関節やはりね、うん、骨折したりする場合が多いんですけど、うん、それでまたそれを予防するために必ずやはり骨粗しょう症の治療を併用してやっていくっていうのが今の一番大切ですので、うんうん、はい、それについてね、はい、なんか質問ある方とかご意見ある方とか、はい、自分の体験談とか ね、うん、いいね、そう何でも結構なんで、はい、冒頭ご紹介したファックスメールをお寄せください。あとあの番組のあの あれ番組表、ね、番組表か、はい、タイムテーブルか、はい、タイムテーブル、ここにねあの QR コードがあって、はい、それ読み込むと簡単にこのね質問のフォームに行けるんですよね、はい、とっても簡単にできますのでね、はい、皆さんぜひ送ってください。締め切りは8月の27日金曜日までとなっております、はい、ということは今月の第4週なんで、はい、まだまだ時間ありますから ね、あの骨粗しょう症とか、はい、高齢者の骨折とか、うん、多いと思うんで、はい、どんどん皆さん質問ください、お願いいたします。あとこのコーナー YouTube で配信してますからね。そうですよ、はい、後から何回でも見直すことができるんでね、でオンタイムで聞くことができなくても後で YouTube でぜひご覧ください。はい、ちなみに先生の毎日の健康法は何かあるんですか？あの小春っていう犬と散歩することです。かわいい。小春ちゃんは女の子ですか？女の子です。何犬ですか？柴です。おお。またかわいい。今いくつなんですか？5歳。ちょうどあれやね。いいですね。乙女からもう大人にっていうそんな そんな感じやね。もう5歳だと。はい、そりゃそうですよ。乙女じゃないんですね。まあ、中年女性というか、なんかこう、脂乗った感じになってきてる。いい感じの。かもしれないけど。あ、それいいですね。適度な運動って先生、膝にもやっぱりいいんですか？もちろん、はい。いいと思います。はい、だから皆さん、ぜひこれはね、はい、トレーニングも含めてね、正しくやってもらうのが大事かなと思います。はい、ということで、今日はですね、済生会千里病院から、整形外科主任部長の安原義則先生にお越しいただきました。来月もまたいろいろと教えていただきますので、はい、来月もよろしくお願いいたします。先生どうもありがとうございました。ありがとうございました。